これはでかいよ。これはまあ、ここから流れてきたのかもしれないな。空港で。うん。流れ着いてここに溜まったはいいけど。うん。出られなくなったの。うん。そっちじゃねえかな。ちょっと。助けるってこともできねえかうん。生きてんのかね、そうそう。なんかちょっと動いてた、さっき。あ、そうなの？うん。それか上から落ちてきたのかな。そこか上か。うん。入り口としては。